今やらなきゃやばい、梅雨の時期にすぐできる簡単湿気対策。1、窓を適度に開ける。雨でも外の方が湿度が低い時は換気して湿度を逃がす。2、部屋干しは間隔を空ける。風を当てると湿気がこもらない。3、シンクやクローゼットを換気。湿気が溜まりやすいシンクやクローゼット。押し入れの扉を開けて10分ほど換気で湿気が逃げる。4、もわーっとする靴箱には空き瓶に重曹を入れて靴箱に置くだけで消臭除湿の効果が。5、ジメジメの靴にはくしゃくしゃにした新聞紙を入れると湿気が取れる。6、棚の中の湿気にもくしゃくしゃ新聞紙をポイして湿気対策ができる。7、カビの生えやすい場所に酢水スプレー1対1をボトルに入れるだけ。窓のサッシや脱衣所やクローゼットの床にスプレーして空拭きで湿気バイバイ。フォローして他の投稿も見てね。